はい、どうも、ライスゲームズのライスです。ではね、前回、あかねちゃんにボコボコにされたライスゲームズのライスです。さあ、やっていきますか。ね、一応ね、ヒメグマをレベル22までさしているんですけど、ちょっとね、レベル上げようと思ったんだけど、レディバーとハメッコがレベル18でなんと進化するということで、なんか、上に来て、ちょっと倒そうかなと、敵を。まあ、こいつ、とりあえず、私のポケモン可愛いんですのよ。ちょっと自慢させてくださいませ。ということで、こいつぶっ殺していこうかなと思います。ぶっ殺です。ああ、ババアなんだ。全然いいっすよ。だからレベル18で、もうボコボコにしてやろうかなと。まず、羽根っこが出る。もうあともう経験値があとちょっと。で、一回変える。レディバー。レディバーもね、あとね、経験値がね、もうちょっとっぽかった気がする。この後ろ姿もう見れないからな。で、それで、まあ、スピードスターでいっか。てかさ、上の方行ったらさ、レベル14でさ、こんなレベル低いのにさ、あかねちゃんのミールタンクレベル20だっけ？高くない？一匹で14ってことは、敵普通に3匹とかなら、普通にレベル10とかなのに、なんかあかねちゃんだけレベル高いよな。おそらくなんだけど、全部倒した後に、まあ、茜ちゃんと戦うのが一番いいんだろうな。まあ、実際俺もあの、日の嵐最初選んだ時、初めてやった時は、一応なんか、茜ちゃん強かったから、てか勝てるわけねえんだよ、日の嵐で、もう、あの水タンク、もう、とんでもないやつ、あの化け物をね。勝てるわけねえから、まあ、とりあえず上の方に行って、レベル上げて、まあ、なんとかギリギリ倒したような気がするんだよな。レッドパンチ、本気のレッドパンチが繰り出されてしまった。はい、レベル18。え、からのレディバーもレベル18。これでダブル進化ね。もうね、あの、レベル上げようと思って、レベル18になった、すぐレベル18になったして、すぐ進化した。びっくりしたもんね。え、両方ともレベル18で進化なんだ。もしかしたらこのレベル18で全然能力が変わるのかもしれない。これで勝てるな、ポポッコ。と、おや、レディバーの様子が、よーし、これがダブル進化ね。はい、イケメン。はい、こんにちは。なんかさ、このさ、レディアンのさ、なんかのキャラクターに似てんだよな。なんだろう。なんか似てない？あ、そうだ、なんか、ジョジョの奇妙な冒険の第4部の、あの、ケンイチくんか、なんか、そんな名前の、あいつの、あの、スタンドの顔に似とるわ。もしかして、先生、こっから撮ったのか？名前忘れたけど、アクト3かな？アクト2か知らんけど。こんな顔だったような気がする。まあそんなことは差し置いて、まあとりあえず、うん、ダメやなこいつ。ポケセン行ってからの、アイテム確認してからの、アイテムボコボコにして、おいし水16個、元気のかけら1個、よし完璧、絶対勝った、絶対勝った。あの、前回バッチ1個、前回バッチ1個も取れなかったから、今回はちょっとバッチ3つの予定で行きたいんだよな。いや、まさかね、あんなにね、負けるなんて。サクッと一回勝つような感じが良かったんだけど、最後最後勝ちたかったんだけどな。いや、勝つと思ったんだけど負けちゃったんだよな。意外と勝てないというね。最初ピッピが出てくるんだっけ。で、その後ミルタンクね。あー、でも最初あれやったな。ヒメグマにしときゃよかったな。よーし。あ、レベル18、18か。まずは眠らせて。よし。早い。まあ、さすがに早いよね。さあ、続き何回で死ぬか。4回ぐらいで死んだらいいんだけど、5回ぐらいかかるよな、やっぱ。あ、5回かな。うん。やっぱ5回ぐらいかかる。眠りって何ターン？ 2 ターンから5ターンかな。1ターンから5ターンかな。うえぇ、消しゃー。往復便とか早いな。起きてすぐ行動できるからな。銀、金銀ぐらいからは。まあ、しょうがない、続き。
ただこっちの続き早いからひるませることができるんだけど、なんでひるまんのかな。あのミルタンクのうわお本家じゃん、歌う本家じゃん。ミルタンクのあの踏みつけめちゃくちゃまひるんだよな、あれなんでだろうな。うわーこれちょっと困るな。なんか回復とか使わないよな相手。うーんちょっとこれ倍速にして、よいしょい。からの次レディアンにしようかな。レディアンにして、先生の爪持ってるんで、まあ、とりあえず超音波あたりで。うえ後ろ姿強そう。フラッシュ超音波、フラッシュ 70% だからフラッシュの方がいいか。ういフラッシュこれからうわお一発耐える。よしね、進化してますからね。一発耐えるよ、フラッシュ。よいしょい。あ、てかさっき先生の爪発動したんか。じゃあ、レディアンはとりあえず、フラッシュを、うえぇ。うまく決まらない。でも、超音波しとくか。よし、オッケー。よし、オッケー。オッケー。これ勝てるぞ。運ゲーで勝てるから、フラッシュ。踏みつけ、まあまあまあ。もうだいぶ頑張ったな。じゃあ、ここで出ますか。ポポッコ。これ眠らしてもあんまり意味ないから、ちょっと毒の粉にしようか。粉、よし。いいね。HP が高いんだよね。HP 高い上に、攻撃力そんなに高くねえから、あんまり効かないんだよな、続き。頑張って、見つけ。死んだかな。うん。まあ、急所、もう絶対死んだ。で、こっからの姫グマね。はい、こんにちは。まあ、泥かけかな。ほら、溶けてメロメロ。うわー、メロメロ来たな。一応、元気のかけら1個あるから、まあ、使ってもいいっちゃいいんだよな。うわ、メロメロ泥かけ、よし。泥かけを、あと2回かな。あと2回当てたいね。うわー、踏みつき当たるな。お、でもあんまり食らわん。さすがのレベル差か。え、ひるんでるやん。ひるむんだよな、よく。踏みつけ、踏みつけ当たるし、ひるむな。うわー、メロメロで、踏みつけで。まあ、美味しい水、いっぱい買ったから。本当はあんまり買いたくなかった。美味しい水だけど。ちょっと、相手の命中率と、あの、ひるみが、圧倒的な感じなんで、とか、騙し討ち、騙し討ちって何？あ、ミルクも見つかってくるか。騙し討ちって何？あんまりわからないけど。悪技で後半の攻撃になるかな。ちょっと技のあれ、内容見てないんだよな。うわぁ、これメロメロマジで強いな。踏みつけ効かないと。まあ、フラッシュもやってるんでね。いっぱい当てた方がちょっとおかしかったんだよ、ずっと。メロメロの半分。いや、踏みつけの命中率も半分ぐらいなんだけどな。うわぁ、メロメロ。うわぁ、終わってるな。うわぁ、騙し打ち一回も使えへんやん。騙し打ちって何？何か分からないうちに死んじゃう。騙し打ち、よし来たー。どんな？よくわからん。全然よくわからん。あ、とりあえず元気のかけら使うかな。レディアンかな。グイーン、よし。踏みつけ、よし。まあ、当たらんよね。とりあえずさ、メロメロがあるからさ、ちょっと困るんだよな。じゃあ、美味しい水、ちょっと倍速にして、美味しい水を、わ、美味しい水いっぱいあげて、一回レディアに変えるか。当たるね！なんでこんな当たるん？え、多分相手、あれ使ってくるから、レディアに変えて、踏みつけ！おぉ！踏みつきよう当たるの？なんでこんな踏みつき当たるんだろう？なんで？バグってんのかな？本当によく当たる。フラッシュとか命中5回下げてんだぜ。よし。ミルク飲みなくなったかな、もしかして。じゃあ、スピードスターよ。うん、ある。ここで先生の爪発動せんとダメやろ。てか、相手メロメロ使えるんだよね、スピードスター。次くれ。全然食らわんやん。レートパンチなの食らうか、もしかして。うわー。
冷凍パンチの方が凍らしたら終わりなんだけどな。うわ、冷凍パンチも全然食らわんな。まあ、超音波かな、やっぱ。うわ、メロメロしてきた。一回帰るかな。うわぁ、うわ。いや、超音波いっぱい、一回当てる。超音波を倍速で一回、よし。一回当てて、で、ポケモンチェンジしよう。全員オスなんかな。オスが多いんだよ。オスがもう姫の的。2体いるんだよな。きつい。よし。混乱と命中不安で、だいぶ強い。あー、ここは居合切りの方がいいんだろうな。うわー、もう終わんねえ。運がなさすぎる。運がない。本当に運がない。毒受けて、混乱して、すげえ食らうのに。よし、打った、勝った。これ毒受けて、居合切りして勝ち。よし。本当はめっちゃ運が良かったらさ、相手混乱する。で、自分攻撃する。で、フラッシュやってるから全然攻撃当たらない。で、そのままスムーズに倒せとったのに、運が悪くてね、なんかなぁ。なにこいつ。わーん！わーんじゃないよ。泣いたら、バッチをくれないと。さ、はい。なに、まだなんかあるの？あ、バッチ？バッチよこせよ、お前。つえ、もう、くそつえくせに。いやー、ちょっと強かったな。強いというか、ずるいよね。なんであんなに食らわないんだろう。ポポコって、こいつは？こいつメスか。あ、こいつはメスなんだ。てか、瀕死状態ならさ、何にも言わないんだな。今、初めて知った。ほら、見て。初めて知ったわ。これ、ピーポーってなるんですよ。こいつ、本当に瀕死やん。やっぱ攻撃力が低いんだよなぁ。まあ、姫熊のさ、もう姫熊の居合切りじゃなくてさ、多分さ、怪力とかやったらさ、相当ダメージ、与えれとったんやろうなぁ。さ、でも無事に倒したなぁ。やっぱレベル上げれたら、だいぶ倒せるなぁ。だって上の奴らだいぶ倒して、でなんか、ここら辺にさ、なんかあれがあるじゃん、あれが。そうそう。このさ、地下があるじゃん。この地下のやつらも一応なんか全員倒してるんだよね、こら。こんな感じでね。倒して、まあ、ここに来てるわけよ。んで、一回上に行って、これなんかさ、なんかあるんだよな。右の方の、あ、君の考え当ててみせるんじゃねえよ。何やったっけ、こいつ。で、ウソッキーかなんかの、あの木を見て、で、それでフラグ立てて、上路かなんか持っていくんだよね。うわ、景色いいなぁ。まあ、続きでいっか。ポッコの続き。あんまり食らわないねんか。はい、一撃。全然一撃だったね。てか、この辺の奴らも普通に倒したりするんだよ。だってさ、普通はさ、多分虫取りとかやって、で、ちょっと、ね、そこら辺でちょっとレベル上げて、勝手にレベル上がるのね、楽しくて。勝手に楽しくてレベル上がって、で、あ、あかねちゃんそういえば忘れとったわ、で戦ったら、あ、全然余裕じゃん、みたいなね。てか、おそらく、アリゲイツなら余裕だよな。火の嵐やけきついっていうのもあるし、あと、ピジョンとか、てか、ポッポを選んどけば、砂掛けで当てまくって、まあ、結構余裕で倒せるんじゃないかなと。ミルクのみがあるからな。ミルクのみがどうしても強いから、やっぱ、強い物理で、ぶん殴るのが一番いいんだけどな。で、凍った木の実と、あとこの辺は、あ、これ敵か。これ全部敵か。あ、全部、あ、敵じゃねえか。あ、で、ここで、あれか。ここで効いちゃうんだよ。で、行くか。てか、ここら辺なんか水タイプのポケモン出らんかな。もうあと水タイプのポケモン2体と、鳥ポケモンって決まってるんだよな。プリンか。プリンはちょっとあれだな。
ケイシー、ああ、ケイシーいいな。ケイシー座ってたいところではあるんだがな。あ、まあ、とりあえず今晩を、とりあえず続きで、ぶっ殺して、で、下にシューッと、ジョーロをもらいに行きますか。ここかな。よし。ラララー。え？お姉さん？ああ、こうやってね。これが大事なんだよな。出入りするのが。よし。じゃあもうささーっと行ってしまって。よーし、ここまでね。おかしな木だ。ゼニガメジョーロを使いますか。はい。で、ウソッキーは捕まえずに、ちゃんと倒します。ちゃんと倒して、レベルはもらいます。まあ、ウソッキーなんだけど、まあ、こいつは嘘つきなんで、岩タイプです。最初岩タイプとかわかんねえよな。うーわ。何も攻撃ないじゃん。え、レディアン。あ、レディアンはレッドパンチだっけ？レディアン、岩落とし。とか、岩タイプで岩落としても効果抜群も抜群や。抜群や。逃げてもいいんだけどな。ウメグマ。こいつなんか持ってたっけ？炎のパンチか、こいつは。炎のパンチは効かんよな。今回今一つだよな。騙し打ちで。騙し打ちってなんだよ。たっか。逃げるか。嘘っきが強えわ。もう嘘っきに勝てないわよ。じゃあ、泥かけで。てか、水タイプマジ欲しい。泥かけ。なんかもうちょっといいのないんかな。とりあえず泥かけで倒しちゃおう。命中下がりつつ、効果抜群なら。でも命中下げるのいいよね。うわおー。下手繰り持ってんだ。強、嘘っき強。もう嘘っきに負けるな。ちょっとこのメンツが弱いからさ。ちょっとやべえな。モノマネってなんだ？変身とかじゃなくて？泥かけ覚えた。あー、なるほどね。これ炎のパンチ効かない。炎のパンチ効果今一つか。一応ね。ジュイン。あんまり変わらんわ。いやぎりのが急じゃない一番。ああ、あんま変わらんわ。吸収するかよ。ちょっと水タイプ欲しいな。いやぎり外す。耐える。よし。吸収でギリギリ。で、いやぎり4発なんで ?95% 2回連続外すやん。じゃあ騙し打ちで。ちょっと技が弱いなぁ。矢切り忘れさせたいけど。ちょっとまだやなぁ。いや、ギリギリ。本当にギリギリやな。あー、なんか水タイプのポケモン欲しいよ。レディアン、みんな死んでんのか。ちょっとギリギリなんですけど。よし、ギリギリ、よし。なんだ？こんなんあったっけ？君は？わい、まさき、君は？あー、まあ、よくわからんけど、まあ、とりあえず無視して、とりあえず回復して、これ、あれなんかな、なんとかの塔に行った後じゃないと、ジムリーダーはいけないパターンとか、俺の、彼女が、あ、マジで？行く行く、もうすぐ行くわ。はい、俺の彼女ね。やっと来たね。これ、喜んでもらえると思うんだけど、リーフの石来たー。リーフの石はこいつからもらえるんだよ。ただ、リーフの石でこいつは進化するのかっていう話？わからんのよね。一応ね。あー、やっぱレベル進化か。ジムリーダーのところ行ったけど、松葉いないっていうことで、じいちゃんからちょっとここに入ってくんじゃねえって言われたんで、ここに行きます。多分ここだよな。私はスイ君というポケモンを探して旅をしている。ミーナーキというものだということでこれ無視して。これなんだっけ？これライバルと戦うんだっけ？まあ、さーっと行って、さあ、やろうぜ。バトル。なんだお前か。ここに眠ると言われている伝説のポケモンを探しにわざわざ来たんだが、そんなポケモンはどこにもいない。せっかく俺がこんなところまで来たやったのに、ふざけやがって。マジかよ、俺のせいかよ。別に俺のせいでもいいけど。はい、こんにちは。が勝負を仕上げてみた。まずはゴースト。もう、こっちなんだっけ。レディアンかな。まあ、冷凍パンチがあるから、いいし、フラッシュでもいいか。
これフラッシュノーマルだけ効くよね。よしよし、一発フラッシュ与えてからの呪いかよ。呪いか。じゃあ冷凍パンチこれ一回倒そう。うわー、レッドパンチ2回で呪いで終わっとったん。うわー、これ結構食らうんだよなー。12。下に舐めろ。痛くないね。いや、結構痛いわ。いやいや、すげえ痛いわ。すごい痛いわ。麻痺なるなら1回ポポッコに変えるかなー。ポポッコに変えて、頭突き毒の粉光合成、あ、ダメやな。ポポッコの攻撃のあれがないんだけど、ちょっとこの3匹じゃ弱いな、ちょっと。これは、騙し打ちがあるんかな？あ、炎のパンチがあるんか。騙し打ち悪、食らうんかな？あ、これで逃げれなくなるやつね。騙し打ち、ゴーストに効くんか？バイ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 ！はい、効果抜群。ゴーストに悪は効果抜群ね、よし。覚えたぞ。いやいや、多分忘れる。炎のパンチ、お、いいやん。ちょうどいい。なぜ出した？あ、俺が炎のパンチ持ってるとか知らんか。うわ、パーンチ！はい、目つぶして終わり。やっぱ耐えるんだなぁ。まあ、姫グマのちょっと特殊はちょっと低いかもしんないからな。まあ、炎のパンチでいっか。ちょっとポポッコの、あれだなぁ、ちょっと、草タイプ覚えてないのがマジでゴミだな。で、これでレディアン出して、多分勝てるやろ、麻痺でも。ズバッとぐらいは倒してくれとね。麻痺であっても。レッドパンチ、はい、受けないと。今あれかな。今あれだったな。先生の爪使ってるな。はい、レッドパンチ、一発で倒してほしいな。一発は無理か。おい、一発。もうこんなもん ほぼ一発よ。全然動けんやんけ。三分の一、よう引くな。三分の一だったよな。麻痺で動けないの。よし。もう能力値はなんか、特防と素早さ結構高くて良さそうに見えるんだけどね、ベイリーフ。ベイリーフは姫グマで倒すか。このパンチだな。相手草タイプってあれやな、冷凍も炎のパンチも両方効くんか。だいぶ弱いな、そうやって考えると。うわー、ただし葉っぱカッターが結構強かったりするんだけど、うぃ、急所やったら結構やばかったな。じゃあ次急所で死ぬんじゃねえか。うーわー、全然食らわんじゃん。うわ、葉っぱカッター、急所でワンチャン、うえー、死なないんですよね。まあ、死んでもらっても別に、レディアンで倒したいところ。ということで、これ、麻痺直しを、レディアン使って、多分レディアンの方が早いと思うから、よし、これ死んでもらって、で、急所ね。はい、冷凍パンチ。今の急所はいい急所。うわ、倒せないんかい。もう倒せないんかい。なんだけど、よっしゃい。なんかね、たまーにね、相手がね、ナメプしてくれるんすよね。おー、よかった。これだから弱いやつと戦うのは嫌なんだ。いや、遊びすぎて、遊びすぎやろ。俺に負けるなんて遊びすぎやろ。これ、スイ君が出てくるんだっけ？あ、落ちてスイ君が出てくるんだっけ？これなんだっけ？上に行ったら、あー、色が出て、スンスンスンってどっか行くんだよ。うわ、でも今回のさ、やつでさ、エンテイ、ライコウ、スイ君全部捕まえて、動画にしたいんだけどな。エンテイがどうしても捕まらなかったっけな。はい。まあ、タッツーとか使いてえな、そういえば、そういえばね。私も穴を掘って降りてきたら、驚いたぜ。目の前にものすごい勢いでスイ君が、うん。これ、こいつ、なんだっけ？あ、こいつは、さっきのやつか。あれ？あれは、松葉ちょっと、岩砕きを取ってきたんだけど、岩砕きどうする？姫グマ覚えさせる？居合切りマジでいらんなぁ。なんだったっけ、姫グマ。居合切り、泥かけ、炎のパンチ、魔女一。
泥かけ、泥かけあった方がいいよね。騙し討ち、騙し討ちいる？え、とりあえずいるか。あ、もう、とりあえずいるか。うん、とりあえずいるわ。やべ。え、とりあえずいるから、岩砕きで上のところ、水君が出てきたところ、やろうかなと思ったけど、ここで、騙し討ち使えるから、騙し討ち使って、で、岩砕き覚えようか。いや、岩砕きいるかな？他のやつにしようかな。なんか水タイプで岩砕き覚えるやつがいいな。そしたらこれはレッドパンチしか攻撃がないか。まあ、これで別に半分、よし。いいね。死んでるやん。いや、自分死んでるやん。でもこれポケモン変えたら別に呪い関係ないわけだろ。死んでるやん。じゃあ、ポポッコで。じゃあ、これ、うわ、こいつ、なんか出てきた瞬間息吐くんやわけ。くさ。ポポッコ何もねえんだよな。なんか覚えてほしいよね。光合成いらんわ、マジで。よーし、そしたらこいつの前まで来てまーす。いやー、ヒメグマつらいね。いやいや、ヒメグマ一匹でいいんじゃないかな、マジで。なんでも覚えるし、声高いし。めっちゃいいんだけど、レディアンとポポッコがマジで、やばいんですけど。さ、こいつはゴースね。まあ、だいたいゴースしか出ないよな。まずはレディアンからの、うわ、なんか剣の前とかあったらいいんだけどな。まあ、レッドパンチで、とりあえず殴りますか。呪いで死ぬんだろ、どうせ。呪いで死ね。呪いで倒れろ。よし。ほぼ倒れた。で、こっちのスピード高いんで、レッドパンチでやって、ヒメグマに交代かな。はい、レディアン。なんか覚えんかな。こいつらさ、マジで何にも覚えないんだけど、なんで？なんでお前らこんなに弱いの？そりゃあ、みんな、あれだよな、ポッポーとか使うよな。断定するんだもん。騙し討ち、はい。え、呪い、はい。これ、一発なんじゃないか。はい、騙し討ち。はい、さよなら。はい。はい、騙し討ち強い。ヒメグマに騙し討ちが覚えとうのがいいよね。かわいい顔して騙してるよみたいな。うー、ゲンガー。にっこりしてるね。めちゃくちゃにっこりしてるやん。俺よりにっこりしてるやん。そしたらレッドパンチかな。シャドーボール。どんな？急所か。急所は無理やな。一回眠らせる？姫駒でいけるわ。でもルール25なんだ。まだ魔性中で。あ、催眠術。これ催眠術かなりやばいんじゃないかな。俺眠気覚まし持ってないよね。なんか使った気がする。ちょっと毒消しの実でちょっと目覚めないかな。リーフの石で硬い石ぶつけたら、起きるやろ。無理やな。夢食い、うわぁ、夢食い覚えてんだ。どんなもん？半分は食らわんやろ。そんなレベルじゃないな。うわ、終わってるな。うーわ、強、ゲンガー。え、ゲンガーってそんな強いんだ。そっか、ゲンガー、そっか、夢食いしか技ねえんだ。夢食いぐらいしかないわ。じゃ、一回眠らせて、の、うわぁ、ずる。なんでも負けるやん。うわぁ、それずるいわ。もう絶対負けたじゃん。とか、ポポッコマジ何にも覚えないんだけど。なにこいつ。クソザコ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 なんだけど。あ、終わってる。全然、勝てる気せへん。もう、ポポッコとレディアンじゃ無理だよ。やっぱ、ヒメグマか。全部ヒメグマに任せるかな。ちょっと、厳しすぎるな、これ。預かって、ヒメグマちょっと頑張って。お前しかいないわ。お前しかおらぬに、居合斬りをこいつに、覚えさせてるというね。よくわからんことをさしてる。いや、でも無理だもん。ヒメグマじゃないと。どうやっても無理だよ。
こいつ戦わんでも別にあれか、みかんとかでも戦えるんかよ。みかんはまだ早いけど。いや、一旦さ、ここさ、無視してさ、どっか行く？波乗りとかなんか溺れるやろ、なんかこの辺で。あ、ここ。こいつらも戦えるよね。素敵なポケモン連れてはりますね。ということで、ここ行けるじゃん。ここを倒そう。よーし、ちょっとここ、ここ何市だっけ？アサギシティに来て、ちょっといい釣り竿もらったんで、ちょっとここでポケモン釣って、マシバ倒して今回終わりにしようかなとか思ってるんですけど、どうですかね。なんかいいの手に入りたいよね。ちょっとね、ポポッコちょっとレディアンじゃちょっと厳しいな。ちょっと厳しいな。相当厳しい。なんか欲しいよね。クラブ。ああ、まあ、クラブも使ったことないけど、クラブでもいいけど、レベル20高いね。めっちゃ高いね。ちょっと見てみるか。ニョロモか、トサキントか、クラブだな。ちょっとトサキントちょっと使ってみたかったけど、トサキントにしようかな。クラブでもいいんだけどね。クラブは、ちょっと強いんじゃないかなって思って、ヒメグマちょっと使ってるから、まあ、ちょっとクラブはやめとこ。クラブのさ、攻撃力って結構高かったよね。結構強いイメージがあるんだよね。はい、トサキント。で、トサキントはね、マジで全然使ったことない。なんか、多分種族値なんか、あれだろ？多分普通ぐらいだろ。なので、お前を使っていきます。もうね、強い一匹ヒメグマがいるんで、あんまり強すぎると、もうなんかとんでもなくなっちゃうから、まあ、こいつはモンスターボールでやっていくと。これで、波乗りと、あ、こいつと波乗りとさ、渦潮とさ、波乗り、渦潮、滝登り全部覚えるかな。覚えるんやったら、もう全く違う別のポケモンちょっと捕まえたいけどね。はい。金魚ポケモン、卵を産む時期になると、ペアを作るため水中を軽やかに泳ぎ回ると。で、波乗りも手に入れてるんで、で、波乗りをこいつに覚えさせて、ゲンガー倒していきますか。トサキント完全にコイキングやん。つつく角でつく超音波。あ、超音波いいね。つつくと角でつく。角でつくのが強そうやけど、つつくでいいか。多分こっちの方が弱いだろう。よし、波乗り。はい、強い。なんか他になんか、波乗り、怪力誰か覚えれんかな。あ、やっぱ怪力ヒメグマなんだ。怪力ヒメグマ覚えさせよっか。なんか覚えてる。泥かけ、炎、泥かけいらんか。怪力も覚えさせて、岩砕き、まあ、いっか。とりあえずこれでいっか。よっしゃ、じゃあ倒していきますか。いや、勝てるやろ、今回は。こらいけるぜ。これで負けたら終わりよ。ちょっとレベル上がってるしな、しかも。なんや、これ。倍速やと難しいんだよ。一歩がな。こう、これ倍速せん方がいいわ。ってことで倍速、シュさ、行きますか。いや、ポポコがね、マジで本当にね、何覚えないんだよな、とか思いながら、宿り木の種覚えました。弱い。メガドレインとか覚えて欲しかったんだよな、ぶっちゃけ。続きじゃ恋できないけど、まあ、宿り木の種があるからなんとかなるんじゃないかなと。そして、レディアン。なんかね、レベル24になったら、光の壁、リフレクター、神秘の守り全部覚えれるみたいな状況になって、まあ、光の壁の方がいいかなと思って光の壁にやってます。まあ、フラッシュ覚えさせてるんで、ちょっともう忘れられないです。まあ、スピードスター、ちょっと攻撃手段が、レートパンチとスピードスターだから、なんかさ、虫、もしくは飛行の技覚えてほしかったんだけどな。こいつが空飛ぶ覚えたらもう万々歳なんだけど、多分無理なんだろうな。で、ヒメグマ。ダマシュージ炎のパンチ、八重切り、怪力。あ、勝った。強い。最強。無敵。無敵です。ポポッコはゲンガーにぶち当てたいから、まずはヒメグマ、いや、トサキントの力を最初見るかな。これいいでしょう。しゃー。さ、トサキントの真の力を見せるんだ。努力値も何にもまだ何にも売ってない。野生のトサキント。真の野生のトサキントね。
ああ、後ろ姿こんな感じなんだよ。波乗り、チョンバンもあるしね。うえー、これは強いで。これ半分食らうんじゃないか。うえー、だいぶいけるね。ていうかさ、もうこいつ倒さんでそのまんま、そのまんまレベル上げてさ、なんかその辺でレベル上げまくってからのこいつでもいいよね。トレーナーとかそこら辺にいっぱいいるし。でもまあ今回は土佐金刀を手に入れたんで、呪ってるね。その呪いはいかんよ。一発でやっちゃうか、もしかして。もう土佐金刀一匹でクリアできる、もしかして。あー、まあさすがに無理か。入るの早いんだっけ。あー、眠気覚まし買うの忘れた。いや、いらん。もうレベルちょっと上がってるんで、いらないっす。いらんやろ、全然いらんやろ。起きろ、起きろ。寝てると、一回耐えろ、一回耐えろ。いや、17は無理やな。17は無理。じゃあ、レディアン行きますか。レディアンで大丈夫よね。よし。レディアンからの、レッドパンチ。はい、こっちの早い。いいね。スペース早いのいいね。スペースは早いんす。こっちは。で、宿り木の種、まこう。ゲンガだろ。宿り木の種殺す。宿り木の種からの眠りで、吸い取りまくって倒す。てか、レベル相手25やけど、本当は余裕なはずなんだけどな。やる気、よっしゃい。もう一回避けるよね。確実に当ててからの、種を植えて、種付けして、眠っちゃうね。お、ただ相手夢食いするだろ。まあ、こっちの変な読みとかすんなよ。夢食いだろ。夢食いしとこうよ、ちゃんと。はい、夢食い。いいね。ちゃんとやってる。ちゃんとポケモンやってる。そしたら、光の壁やっとく？フラッシュ？一回光の壁か。はい、でも早い。まあ、早いよね。ただ舐めんなよ、こっち。まあ、光の壁かな。一回で起きるからな。てか、催眠術ずるいな。よし。ういいね、光の壁。からのフラッシュやな。フラッシュ。よし。いけ、フラッシュ。いけ、フラッシュ。よし。これ、フラッシュ殺されるんじゃね？よし。フラッシュ殺し。よく、こいしゃいいな。普通に。あー、ほら、外すやん。レッドパンチ。そしたら、一回変えて、倍速にして一回変えて、はい、ヒメグマ。はい。はい、リーダー。僕が来ました。うわ、これ電光石火とかあったら、電光石火当たらんわ。騙し討ち。よし。まあ、フラッシュやってるからな。これで終わりよ。まあ、ちょっと催眠術当たりすぎたな、前回は。はい。最後なんだ？最後ヘルガーやったっけ？てか、ヒメグマいつレベル上がるんだろう。あ、ゴーストか。あ、ゴーストなんだ。何回もやってるけど、全く覚えんな。まだマシ打ちで。あ、これまずい。もう、え、せっせいや。まあ、騙し打ち、悪って多分物理だよな。物理っぽいよな。もうすげえくらい。あ、もう終わりだ。ゲンガーが精一杯だったか。ゲンガー以外雑魚やったな。催眠術ゲンガー以外本当に良かったな。で、松葉倒して、次回は、次回なんだっけ、あの左下のあいつの名前忘れたわ。あ、波乗り使えなかったんだ。波乗り技として使用できるけど、その波乗りを乗るっていうのはできんやったんやな。シャドーボールか。あ、シャドーボールか。シャドーボール誰か覚えるかな。これ誰か覚えるやろ。てか、ポポッコ覚えてほしいな。
ちょっと技が少なすぎるんだよな。誰も覚えれねえし。瀕死眠り、瀕死眠り眠り通常ってやばいな。ボロボロじゃないか。岩砕きの方がいいか。それとも、悪あがきどっちがいいかな。まあ、いっか。このままで。悪あがきじゃねえか。なんだっけ。悪あがきじゃなくて何だっけ。すぐ忘れるやん。騙し討ちか。惜しい。全然惜しくねえけど、惜しいって言っとこ。よし、じゃあまあとりあえず今回はここまでにして、まあ、ポケセンで回復しながら終わって、次回はみかんと、次回はみかんとシジマやって、で次は柳と伊吹ね。で柳と伊吹のところ、いや次回は、シジマ、ミカン、柳全部やっちゃおっか。で、ロケット団のクソめんどくさいところ全部オールカットして、で、イブキとチャンピオンロードを進むまでをやっていこうかな。ちょっと金いっぱいあるな、よし。